秋田が入って、まあ、知念もいて鈴木優真もいるんで高さの競り合い多いですからね、はい、高さ。さあパトリック、パトリックマイナス、山口大樽ラストパス後ろから折り返し、武藤だ、崩しに崩したヴィッセル神戸、追い越した酒井豪徳、冷静にラストパス、仕上げは武藤でした。まあ流れるような攻撃っていうのはまさにこういうゴールのこと言うんでしょうね。